バゲバゲのブラジ君って、ちょっと僕気になったことあるんですけど、このマップね、縦と横ってすんごい広いじゃないですか、このフォートナイト。僕そこで思っちゃったんです。この縦と横全部測ったら何枚資材が必要なのかなって、実際に検証していきたいと思います。高さもですね、どれくらいの資材があれば一番上まで行けるのか、あとマップの端から端まで走るのに何分かかるのか、いろんなことをね検証していきたいと思います。それでは早速検証していくということで、早速測っていきたいと思います。現在はですね、この ABCDAFGDDDD あるじゃないですか、上と下と縦に数字なんで、この D と E の間のこのまっすぐラインと4と5の間の横、これをね測っていきたいと思います。で、今資材999が3つあるんで、これ全部バーってレンガとか敷いてって、99枚というカウントでやっていきたいと思います。それでは計測開始。長い旅の始まりですね。まだ見えますね。でもね、あのスカイの近く、あのザ・シャークの近くの展望台が見えるってことは結構近いのかもしれないな。あの展望台近くで見るとそんなでかくないからね。でもここから見てもでかいからね。またやります。いや、綺麗な街ですね。ミスティメドウズとかも。さあ、レンガが残り200となったところで一回マップ見てみるか。うわ、まだまだいけるな、まだまだあるな。さあ、残り10枚、8枚、7枚、6、5、4、3、2、1。さあ、ここでレンガを使い切って、まあこんな感じですね。始まりから、だいたい 1.5 ブロック進んだのかな。あれ、これで計測できんじゃないのかな。おそらくですけど、多分5000枚くらいあればいけるな、これ。ちょっとやってみましょう。おそらくですけど、だいたい5000枚でいける気がする。さあ、果たしてレジェナルド・ダ・ヴィンチの計算は合っているのか。残りの鉄の資材35枚貼れます。そして僕はこの後の恐怖に怯えてます。これ全部資材使い切った後どうやって集めればいいんだろう。まあ、その恐怖は一旦捨ててね、測りたいと思います。おっと、ここで木に変わりましたね。さあ、どうでしょう。後ろを見てみると、お、メリメリしてますね。メリメリしてる。マップで見ると、半分にもいかないくらいかな。よし、次木使っちゃおう。さあ、木をまだまだ残したところで、エージェンシーにこんにちはといったところでしょうか。上から見るエージェンシー、やっぱりかっこいい。エージェンシーの建物、まず現実にあったらどうします。僕はそこを買い取って住みたいと思います。さあ、エージェンシーを通り過ぎたところで、残り10枚、9枚、8枚となってきました。リスキーリールズに行くことはできるのかといったところでしょうか。さあ、4、3、2、1。これで、持ってるすべて使い切りました。999の9余りなんで297枚つなぎました。297枚つないで、今ここですね。残り今半分ないくらいですね。ちょっと資材集めてきます。これ大丈夫かな。大丈夫だよな。問題なし。あー、こっから見るとちょっとやっぱ木が途切れちゃってますね。鉄かな。残念だな。さあ、また戻ってまいりました。次またね、レンガから始めていきたいと思います。300、まあでもだいぶ終わりが見えてきましたね、縦の終わりは。3、2、1。そしてまた999枚使い切りました。もう残り 1.5 といったところでしょうか。ちょうど鉄全部使い切って終わるような、そんな予感がしております。さあ、次鉄でまた行ってきます。さあ、どうだ。もう島はなくなって、一応計測はここまで行きます。この端わかるかな。ここの一応ね、ガイドラインが敷いてあるところまで行きたいと思います。島はもうなくなりましたね。残り270枚で端までたどり着くことはできるのか。そしてまさかのドンピシャ500枚という結果になるのか。7、6、5、4、3、2、1。くそー、足りんね。今500枚じゃないね。ごめんなさい、500枚じゃないです。今495枚ですね。だからあと5枚でいけたらマジで正解。1、2、3、4、5、
5。ちょっとどうだろうな、エゴだなこれは。自分のエゴが入ってますね、ごめんなさい。いやここかな、ここだね、マップで見よう。ここだね、そうだね、ここだね。ということで検証結果、縦、この縦ね、ここ縦の長さは498枚、取材で言うと4980枚分ですね。次はね、横も測っていきたいと思います。まあ同じ正方形なんでね、同じじゃんと思うかもしれないですけど、誰が地球は丸いって言ったんだ、それを信じてんのか、もしかして。お前ダメだぞ、それは自分で考えろ。ということで横も測っていきたいと思います。ということで早速横を測っていきたいと思います。また始まり4と5の間のここから、ダティドックスとグラトの間のここまで測っていきたいと思います。さっき縦をね498枚と言ったんですけども、最初のレンがねカウントして忘れてたんで499枚です。正しくはもしかしたら500枚かもしんないな、頑張れば。まあまあまあ、とりあえず縦も測っていきたいと思います。スタート。こうやってね、まあ上からね、いろいろ検証してみて思ったんですけど、右下って高い山が多いですね。いや、右下っていうかもう雪山、セラピースワンプとかそこら辺って結構高いんすよね。間違えました、ミスティメドウズです。間違えすぎだろ俺、ごめんなさいね。ほら見て、こうやって見た時にさ、あっちが高いの分かります？こっち低いじゃん、左側。だから多分次のシーズンとかこっち側、ここら辺でかい山とかできちゃったりするんじゃないのかな。ということで石をまたね使い切りました。まあ場所はまた 1.5 って感じですね。 1.5 分、また鉄いきまーす。あ、さっきやったやつが見えた。あれちょっと高さ同じにしてあげたいな、明るく一回。さあまた鉄を使い切って木になりましたね。そして世界が交差する瞬間です。2、1、0。251かな。で、この真ん中線252でしょ。ってことは向こうに続くのは最終的に504枚になってなきゃおかしいってことだよな、計算的に。まあまあまあ、やってみましょう。さあ、あっという間に使い切っちゃいましたと。うわ、なんか綺麗、地平線がついてますね。ちょっと資材集めてきます。さあ今現在298枚のところから付け足していきたいと思います。まあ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 、500何枚かなって。さあレンガを使い切り、次は鉄だ。さあ残り4枚でたどり着くことはできるのか、ここに。無理だな。はい、やべ、気使っちゃった。今の時点で496枚ですね。496枚ということで、さっきなんて言ってたっけ、505枚だっけな。だからこれをあと9枚か。1、2、3、4。あれ、危ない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 、おかしいな。ちょっと集計しますね。ここまでが496なんですよ。で497498499500。あれ、どっかで時空がずれてるとしか思えねえな。ということで検証結果、横は500枚でしたね。500枚の縦497だか8だか9。おかしいな、なんかちょっとこれなんかおかしいな。せっかくね、ちょっと今十字ができてると思うんで、綺麗な十字ちょっと上から見ていきたいと思います。どんな感じだろう。さあ上から見ると、あー途切れちゃってるんだよな、ちょっと。なんか途切れちゃってますね。これが描画距離っていうのかな、描画距離最大にしてるよね、わし。そうね、描画距離最高でこれか。うわ、どんどんちっちゃくなってる、どんどん短くなってる、どんどん短くなってるよ。でその分こっちが伸びてるんだよね。なるほどね、上から一気に見たかったんだけどね。ということで次はこの端から端まで、これをね走っていきたいと思います。こうやってピン刺したらね、 2569m、 2.5km ですね。だいたい走ったらまあ10分くらいなのかな、わからんけど、10分くらい歩いて30分くらいの距離ですかね。 2.5km っていうのは、まあフォートナイトの世界のね、人間は大人なんでね。ということで実際に何分かかるのかやっていきたいと思います。僕の予想は5分です。みんなは何分かな。よーい、スタート。
残り 50m 切ったところです。だいぶ長かった。マジでちょっと僕行ってないんですけど、タイム測ってないです。まあでも8分くらいは経ってるのかな、7分くらいということで、ピピピピピピ到着。長かったな。まあ結果はね、皆さん知ってると思うんで、どうでした、計算してみましょう。次ですね、高さ、この高さどこまで上に積み上げられるのっていうのを検証していきたいと思います。この海をね、ゼロとして、うん、海がゼロね、ほらほら大丈夫でしょ、ゼロでしょ。ということで早速検証スタート。さあどこまで上に行くのかな。さあ今50枚使ったところですね。まだいけそうかな、まだいけそうだね。おっと危ない。700枚かな、なんで70枚でしょ。結果70枚ということで、何メートルなのかな。この高さを知りたいよね。ここにピン刺して離れる。あ、いいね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 。あ、これで落ちたら分かりますね。うわ、でっか、このなんかヨットが沈没してますね。これ分かる、ほらでっか。ということで何メートルだ、274.34m ですね。板にすると70枚ということがね、分かったと思います。高いのか低いのかよく分かりません。はい、みたいな感じでいかがだったでしょうか。みんなも気になることがあったら全然検証するんで、コメントに書いてくれ。よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。失礼します。